はじめまして、フルデウツツと申します。本日は呪われたシナリオにご参加いただきありがとうございます。こちらこそキーパーよろしくお願いします。早速なのですが、呪われたシナリオということでちょっとした儀式をしてもらいます。なんてことはありません。あなたをクプルフ神話 TRPG6 版のキャラにしたらどんなキャラになるか作成していただきたいのです。あと、これは特殊なのですが、今回はクプルフ神話技能にポイントを振っていいです。あくまであなたの技能なので。なるほど、わかりました。自分で APP 決めるのってなんか恥ずかしいですね。前の方もそうでした。このシナリオは何回も回しているんですか？いえ、まだ2回目です。そうでしたか。それにしてもこのシナリオはかなりリアルな体験ができそうですね。いろいろと準備するのに、9年もかかってしまいましたからね。9年も、すごいですね。いろいろと、学びましたから。分身できればよかったのですが、そういうものはありませんでしたので。そういうもの、違うものはあったのですか？協力者の方がいまして。ああ、なるほど。そういえば前に一人だけプレイされた方がいるんですよね。はい、彼は残念ながらクリアできなかった。あなたにはぜひ、クリアしていただきたいのです。なるほど、こんなもんかな。ステータスができたようなので、このシナリオのルールを説明します。このシナリオは、2時間30分以内でクリアしないと強制的に失敗となります。目的はゴール地点にたどり着くことです。なるほどね。まずはゴールの場所に関する暗号をお渡しします。それでは、準備はよろしいでしょうか？一応。それでは、スタートです。技能ロールに成功すると情報が出るんですよね。はい、目星などでも出ます。初期値だけど振ってみようかな。成功した。素晴らしいですね。それでは情報を出します。ガッチーの子猫さんはこの暗号が細かく区切られているのがわかります。場所を示しているという情報と合わせて、緯度経度を表しているとわかります。そして、上下2つに分かれているので2箇所の場所を示しているとわかっていいです。なるほど、ということはアルファベットが数字に対応しているのかな？ D、C の使われ方から見てこの2つはマイナスではない。アイディア振ってみます。ああ、失敗した。とりあえず、入力してみるか。正解です。それでは2つの情報を出しましょう。上と下がある、なんだ、アイディア振ります。成功したので、これは緯度経度の前後であることがわかります。やっぱりそうか、ならこうかな。素晴らしいです。その場所には宇田病院があります。宇田病院？そこに、ゴールに続く扉があります。それではお聞きしましょう。宇田病院の門をくぐり、ゴールへの門へたどり着く石はありますか？はい、あります。確かに、確認いたしました。その言葉を聞いた瞬間、ガッチーの子猫さんは、廃墟の中にいました。え、サム、どこここ？あたりを見渡すと壁にマップがありました。あたりの様子から待合室にいるようです。急な地震の転移を体験したあなたは3チェックです。え、怖、え、何？恐怖に震えていると、マップの隣に奇妙な落書きがあることに気づきました。第一の門にて、の門へ行く意思確認が行われる。異様のものが六角形の台座で低い音を発し、輝く球体により体を揺らしリズムをとっている。眠りに落ちる者の夢により、の門が物質的に顕在化する。計り知れない深みに、の門へ至る障害である、バラの香りのする海に漂う。地下にの門が見える。儀式に従って銀の鍵を動かし、呪文を詠唱して前方へと漂い続ける。の門を抜ける。え、よぐそ通す？呪われた宅ってマジでそういうこと？ちなみに携帯電話って持ってますか？はい、持っています。宇田病院と検索してみます。はい、それでは宇田病院が現実に実在する病院であることがわかります。しかしこの病院は一体どのぐらいの期間運営されていたのか、そもそも病院として運営していたのかすら怪しいと書いてありました。今は廃墟となっているようです。最後に入力した緯度経度で検索します。宇田病院が出てきます。マジか。本当に呪われた宅なら探索しなきゃいけないのか？入り口ってどうなってます？鎖が巻いてあります。あたりって椅子とかがあるぐらいですか？はい、椅子と受付があるぐらいです。椅子の下を調べてみます。はい、何か落ちているようですね。なんだろう？確認してみると、古い型のタッチスクリーン式携帯電話でした。電源はつきますか？いえ、電源はつきません。最終的に警察に届ければいいかと思いながら回収します。受付に何かありますか？鍵の束がありますね。
受付に入って鍵の束を回収します。他には何かありますか？いえ、何もありません。廃墟だからかな？あと鍵の束には地図に書いてある場所のラベルが貼ってあります。それじゃあスタッフルームの鍵を開けます。逆に鍵がかかってしまいました。開いてた？鍵を開けて中に入ります。はい、中にはタバコの吸い殻を捨てる筒と椅子がありました。そして壁にこんな言葉が書いてあります。いやいや、誰かいよずそかおす、よずそかおす、いやいや、よずそかおす。ちょっと待って、マジでよぐそとおす？そうだ、この文言をネットで検索します。よぐそとおすの将来の呪文が出てきます。そうだよな、次元吹っ飛ばされるって聞いたことがあるんだけど、一回、待合室に戻って推理します。第一の門って多分ここの門だよな。それともパソコンを門にされたか？輝く球体。トラペゾヘドロンしか出てこない。これが夢だとしても、顕在化するっていうのはやばいな。バラの香りは障害なんだね。でも地下の描写が地図にないんだよな。呪文を詠唱して漂い続ける。え、これ、ヨグソトオスのいるような空間を漂わなくちゃならないのか？いや、考えてても仕方ないな。診察室に行きます。診察室の扉を開けると、左手にカーテン、右手に診察用のテーブルと椅子があります。そして、カーテンの奥から何者かの声が聞こえます。ちょっと待って、怖い、怖い怖い怖い。テーブルの上に何かありますか？クリップボードに用紙が挟まっています。見ます。そこにはこう書いてありました。ご丁寧にハンドルネームで書かれてやがる。それじゃあ、扉の前に戻ってこんにちはって言ってみます。返事はありませんね。聞き耳振ります。聞き耳をしようとしたところ、服が扉に引っかかってしまい大きな音を立ててしまいました。そうすると、ペタッペタッとカーテンの奥からあなたの方向に歩いてくるようです。扉の陰に隠れて相手を確認します。その場にいると、入院患者の服を着た男性が現れました。男性はやつれていました。しかし、やつれ方が異常です。右腕だけが、萎縮しているのです。萎縮の呪文だ。光の玉。触っちゃいけない。部屋の真ん中に銀の鍵。みんなに伝えなきゃ。もしかして、光の玉に触っちゃったからそうなったんですか？助けてくれるかもしれない。みんなに伝えなきゃ。みんなって誰ですか？みんな。掲示板。待ってる。あなたは伝えるんですか？伝える。でも、伝えるもの、なくした。え、これじゃないですか？旧型の携帯電話を渡します。彼は受け取っていじり出しますが、起動する様子はありません。充電器か何かを探してくるので一旦返してもらえますか？男性は携帯電話を返します。その時に気づくのですが、診察室の左端にマップに書いていない扉を見つけます。え、なんだこれ。すいません、その扉ってどこに繋がってるかわかりますか？外の、六角形の建物。なるほど、そこには何があるのですか？鍵と、光の玉。わかりました、とりあえず充電器探してきます。2階に上がります。2階に上がりました。トイレとかコッパ、震えながら院長室に行きます。わかりました。院長室には応対用のテーブルと椅子、そして執務用のテーブルの上に分厚い辞書のようなものが置いてありました。これは大体魔導書だろ。近づきます。表紙にカルツマレピカルムと書いてあります。表面の質感は大丈夫ですか？はい、想像したような人間の肌のような質感ではありません。よかった、ペラッとめくります。ペラッとめくると、中身は英語で書いてあるようです。そしてある1ページにだけ付箋が貼ってありますね。付箋のページを開きます。そうしますと、左のページは完璧に文章が残っていますが、右のページは文章が欠けていて読めそうにありません。英語か、知識振ります。母国語ではないので半分の成功率でどうぞ。文章が古く、読めませんでした。諦めて携帯電話でパシャリします。そうすると左側のページが完全に翻訳できました。ヨグソトオスの将来と書いてあります。ああね、執務机には何かありますか？不思議なことに何もありません。本当にクプルフ神話の世界なんだな。次のページめくると何かありますか？はい、呪文の他に日本語でこう書いてありました。万が一の時に使う、死ぬ気で使う方が良い。
携帯電話のライトで透かしたら文章ができたりしますか？いえ、文章にはなりません。とりあえず魔導書を持ちつつガクブルしながらお手洗いに行きます。お手洗いに入るとわかるのですが、窓が一つあるだけの普通のトイレです。窓をゆっくり開けてみます。窓の下に通路と六角形の建物があります。ただ不思議なことに、六角形の建物から光が漏れています。あれに触れて彼は腕が萎縮。病室に行きます。中に入ると、10人近くの人間があなたの前に立っていました。わっと。しかも全員透けています。いやーホラー苦手なんですけどね。スペシャルだったので気づくことがあります。全員1階の階段の方を見ています。どうされたんですか？返事はありませんね。そっと死します。本当に怖いので、恐る倉庫に行きます。倉庫には薬品棚がありましたが、なんだか薬品が少ないように感じます。どんなものがありますか？塩、硫酸、マグネシウムなどです。マグネシウム、充電器はありますか？充電器はないのですが、薬品をどかしたらある落書きを発見しました。万が一の時に使う、死ぬ気で使う方が良い。ググります。ググると呼ぶソトースの拳という呪文が出てきます。ああ、動画で見たことある。そうだ、この呪文の写真を撮ります。写真を撮りました。本当に怖いですが病室にいる透けている彼ら越しに部屋に何があるか見れますか？見れます。しかし不思議なことに、本来病室にあるはずのベッドもカーテンも棚もありません。そっと死します。薬品って持ち運べますか？持ち運べます。持っていきます。一通り見てみたけど充電器がないぞ。診察室に戻ります。診察室に戻ろうとすると異変に気づきます。階段の下から強烈なバラの香りがします。下？え、海になってるとかですか？いえ、海にはなっていません。しかし、地下に続く階段ができています。地下にバラの香りがする海がある。診察室に行き、男性に会います。男性はベッドの上にいます。すいません、充電器もバッテリーもありませんでした。これから、この先にある六角形の建物に行こうと思います。光、見ちゃダメ、触っちゃダメ、部屋の真ん中に、鍵ある。見ちゃダメで、触ってもダメなんですね。見ちゃダメ、触っちゃダメ。病室で半透明の人たちを見たのですが彼らは何者なのか知っていますか？掲示板のみんなとも考えたけど、わからなかった。宇田病院、病院じゃない。病院じゃないなら何なんでしょうか？わからない。掲示板って何の掲示板ですか？匿名掲示板、オカルト。ググります。大きな規模の掲示板が出てきました。この掲示板ですかと言って携帯電話を見せます。そう、それ。そう言って男性は萎縮した右腕の手のひらを見せてきます。そこにはこう書いてありました。ID で検索をかけてみます。そうすると9年前の記事がヒットしました。変なところに飛ばされたんだがというタイトルです。あなた、まさか9年もここにいるんですか？わからない。そうですよね。でも9年前ってことはそういうことですよね。記事の内容を見てみます。記事の内容は、TRPG をしていたら見知らぬ場所に飛ばされたという内容でした。そして六角形の建物に行くという書き込みを最後に主による書き込みはなくなったようです。投稿ってできますか？ ID は自動生成されるのでできるようです。投稿できるようですが今の状況を伝えますか？ああ、伝えてくれ。どう伝えますか？助けてくれ、宇田病院にいる、と伝えてくれ。そう投稿します。そうすると複数の返信が来ます。何年前のネタだよ、という内容です。本当です。9年前の一致が隣にいます。生きてるのか？と来ます。生きてますよね。わからない。対話はできるけど生きてるかどうかはわからないと投稿します。これ祭りじゃねえの、と掲示板が盛り上がります。男性に知り合いにフルデさんという方はいますかと聞きます。フルデ、あいつと、セッションをした。呪われたシナリオだと言っていた。じゃあ、あなたが一人目なんですね。そう言っていた。あと1時間半ぐらいか。掲示板に返信はありますか？警察を呼んでみたらどうなるんだ？と書いてあります。そうだ、緯度経度を送ってみます。これマジモンの宇田病院じゃねえか、と帰ってきます。警察を呼んでください、と投稿します。任せとけ、と帰ってきます。男性にそういえばお名前を聞いてませんでしたねと言います。確か、一と呼ばれてた気がする。本名の方は？忘れてしまった。張っていけば光の玉には当たりませんか？あいつらは、壁際にいるから当たらない。わかりました。警察を呼んでもらったのでここにも助けが来ると思います。でも、僕はこの先の建物に行こうと思います。通路からも光って漏れてますか？
はい、漏れています。それでは張って扉まで進み、手探りで開けます。扉を開けると太陽のような光が室内に満たされており、その光がゆらゆら揺れているのを感じます。必死に顔を下に向けながら部屋の真ん中に移動します。金色に輝く影があります。手に取り U ターンします。光の玉が襲ってくる気配はありません。なんだろう、この神格知らないな。そのまま診療室に戻れます。鍵取ってきましたよ。あとは、地下だ。わからないことがあるんです。儀式ってなんだかわかりますか？わからない。そうだ、さっきの本のタイトルで検索をかけてみます。そうすると、プルフ神話に出てくるネクロノミコンの英訳版であることがわかります。本来現実世界にあるはずのない本であることに気づいたあなたは3チェックです。ヨグソトースの退散の呪文ってググったら出てきますか？出てきます。あとは儀式か、銀の影儀式でググります。そうすると、壁の落書きに似た文章が出てきます。第一の門にて、究極の門へ行く意思確認が行われる。異様のものが六角形の台座で低い音を発し、輝く球体により体を揺らしリズムをとっている。眠りに落ちる者の夢により、究極の門が物質的に顕在化する。計り知れない深みに、究極の門へ至る障害である、バラの香りのする海に漂う。地下に究極の門が見える。儀式に従って銀の鍵を動かし、呪文を詠唱して前方へと漂い続ける。究極の門を抜ける。この文章は異世界に跳躍するための手順だそうです。銀の鍵の部分がわからない。クプルフ神話と持ってきた薬品の組み合わせで検索します。そうすると、クプルフ神話と食塩でヒットします。ヨグソトースは死体を塩にできるようです。前やったシナリオで聞いたな、白い粉に変えるってやつか。地下に行きます。銀の鍵を持ちつつ、将来の呪文を詠唱しながら階段を降ります。地下は、病院とは思えないほど汚れていました。通路の奥には手術中というランプが点灯しており、その下には扉があります。どうしよう、将来と退散どっちがいいんだろう？アイディア振ってみます。ここである疑問が湧きます。フルデウツツはどこに行ったんだろうと。そういえばフルデウツツはどこに行ったんだ？一旦戻ってみます。フルデウツツに携帯電話で連絡を取ります。こんにちは。なぜ引き返したのですか？ヨグソトースの将来と退散、どちらを唱えるか迷っているんです。おかしな話ですね。このシナリオには将来の呪文しかないはずですよ。シナリオには不必要な情報は書かれていない。あなたも、今見てるんですね。はい、この空間は私が作ったものですから。警察呼んじゃいましたよ。無意味ですよ。イッチさんはどうなるんですか？彼はこのシナリオに呪われてしまいました。なので NPC として使っています。彼を解放する方法はありますか？あなたは呪いを解くつもりなんですか？何にせよ、解放してあげたいとは思います。それはいけない。このシナリオが成立しなくなってしまいます。どうしてもダメですかね。その時、声が玄関から聞こえました。誰かいませんか？警察官だ、ここです。確かに、警察官でした。しかし、彼は未だに誰かいませんかと言い続けています。扉をノックしてみます。扉をノックしても、音が鳴りません。別世界なんだな。地下に向かいます。将来の呪文を唱えながら、鍵を使い扉を開けます。そこにあったのは、確かに手術室だった。しかし、床は血だらけで辺りには拷問器具が置いてある。その部屋の真ん中で、やつれた男性が拍手をしていた。おめでとうございます。シナリオクリアです。本当ですか？ええ、こちらがクリア報酬になります。そう言って、あなたに一枚の紙を渡します。お得意様シナリオシートと書いてあります。これを布教していただきたいのです。回せと？ええ、そうすれば彼の影響力が大きくなる。彼とは？あなたも見たでしょう、あの呪文を。ヨグソトースですか？あなたは、クプルフ神話をただのフィクションだと思いますか？そう思って、楽しんでいます。彼らはね、薄い壁一枚隔てたところにいるんですよ。しかし、彼らに対する信仰力が足りないのですよ。私はね、リアルな、とんでもなくリアルなシナリオを追い求めてきたんですよ。宇田病院にも、リアルな描写をするために来たんですよ。そこで、本来現実にないはずの悪の祭典を見つけた。存在したんですよ、ヨグソトースは。ただ、今の彼の力じゃ薄い壁を破ることができない。私と共にこのシナリオを回し、彼の力を増しましょう。そうすることで、よりリアルなセッションができます。
もし拒めば？そう言うと、フルデの後ろから何かがうごめきます。あなたはなぜ、こんな素晴らしいシナリオを布教することを拒むのですか？いえ、聞いてみたまでですよ。嘘をついても無意味です。このシナリオを持って帰った時点であなたはヨグソトースの従者になっています。ああ、最初にここに来た時点で従者になることは決まっていたんですか？意思確認は行いました。なるほどね、インフォームドコンセントとは言い難いですね。フェアにするつもりはありません。従者を増やすためなら、素晴らしいセッションを行うためなら何でもします。今回はシナリオだということをすり込ませるために暗号を解いてもらいました。前二つの座標には何があるんですか？あそこの付近には廃墟があるのですが私があえてずらしました。あえて何もないところを探させた上で、三つ目で本命のここを出させたってことですか？はい、その通りです。まあ、そんなこともそのシナリオシートに書いてあるんでしょ。はい、もちろんでございます。はあ、もう拒否権はないみたいですし、実際に自分もこのシナリオを楽しませてもらっています。受け取るしかないみたいですね。自分のサーバーのシナリオ概要にでも追加しておきますよ。ありがたい。これで、彼らは薄い壁一枚を越えられる。用紙を受け取ります。では、今度はキーパーとして会いましょう。私も布教活動をするので、彼らがこの世界に現れるようになったらまたセッションをやりましょう。じゃあ、さようなら。さようなら。あたりが光に包まれ、目を開けると。あなたの自室にいました。あれ、もしもし？通話画面には誰もいません。しかし、あなたの右手は紙を持っています。お得意様シナリオシートと書いてあります。シナリオシートを棚に入れて、概要の作成に取り掛かります。あなたは、年単位で布教活動を続けていくことでしょう。精神的な消耗を伴うでしょう。しかし、あなたは辞めることができません。そういう、契約、なのですから。ありがとうございました。ガッチーの子猫さんの後半のセリフに鍵括弧がついているのは編集ミスではありません。このシナリオはブースで無料公開しているのでよろしければ遊んでみてください。それではまた会いましょう。バイバイ。